温めて溶かした塩化アンモニウムの水溶液を冷やすとどんな変化があるのだろう。まず、塩化アンモニウム 9g を測り取ります。次に、水 20cc を測り取ります。測り取った塩化アンモニウムを試験管に入れます。そして、水 20cc を試験管に入れます。このままでは溶けないので、温めて溶かします。ポットのお湯を使って溶かしました。すべて溶けたので、氷水に入れて冷やします。どんな変化があるのでしょう。結晶が出てきたので、空気中に出します。